政治のこと詳しくないんだよな。大歓迎ですよ。政治に詳しくもない人間が、社会のことにもいまいちよく分かってない人間が、国会の中で居眠りを続けるという場所が永田町でございます。どうぞご心配することなく。ありがとうございます。じゃあそちらの方、そのまま、あ、その後ろの方ですね。山本さんに質問です。立憲の枝野さんとはどのような関わり方をしていくつもりですか、この衆議院選挙で。それについてお願いします。ありがとうございます。令和新選組代表山本太郎が仙台にお邪魔をいたしております。皆さんからいただいたご質問、山本太郎がお答えをするという取り組みです。答えられないときはごめんなさい、そのときには誰か助けてください、そういう形でやっております。お時間ない方、どうかチラシだけでもお手に取ってください。ご質問いただいた方、ありがとうございます。ご質問の内容が、立憲民主党野党第一党の党首枝野さんとの関わりはこの先どうなっていくのかというご質問でした。ありがとうございます。おそらくこの先の衆議院選挙という部分を考えてご質問されているということでよろしいですか。ありがとうございます。当然衆議院選挙といいますと、皆さんご存知、2つの種類の戦い方がございます。つまり投票用紙は2枚です。1つは小選挙区、あなたのお住まいの小さな地域の代表者を決めるのが小選挙区、ここは個人名です。そしてもう1つ比例というのは東北全体、東北ブロックでそこにおける代表者を選ぶ、ここは団体名になります。そういうような戦いの中で、この小選挙区、小さな地域戦っていくためには、これは野党側がまとまっていくっていうのが一番いいやり方なんですよね。与党を選びますか、野党を選びますか、こういう選択肢にしていくことが非常に重要だ。 A をは B をは C をは D っていうことだったら、これ負けちゃうんですね。野党側が A をは B っていう戦い方に落とし込むことが重要だろう。そのための話し合いはなされてるのかってことですよね。はい、答えを言いますと、されておりません、されていません。まだ調整するというような話し合いには一切なっておりません。私たち、次期衆議院選挙では20人規模での候補者の擁立になります。ここに対して野党第一党との交渉ということは一切始まっていません。で、この調整をできないということになると、当然勝ち合う、バッティングしちゃう、そういう可能性が出てきます。相打ちをしてしまって結局自民党が勝っちゃうみたいな話にもなりかねないってことですね。そこに対して、じゃあ誰が仕切っていくんですかって話です。野党をまとめるのは誰ですかって考えると、当然これは野党第一党になります。私たち令和新選組は2議席しかございません。一方で野党第一党は私たちの75倍以上の議席があります。どちらが仕切りますか。当然野党第一党が仕切らなければ話は前に進みません。逆に言えば、野党を仕切れないような野党第一党が政権を担えるはずもございません。だからこそ、そこをしっかりと交通整理していただきたい。つまりは何かというと、私たちがすでに立てているところに対しても、ここは下ろしてもらえないかというようなやり取りまでおそらくされていかなければ、次の選挙で野党側が多数派、衆議院において多数派を取るということは難しくなるでしょう。つまりは、野党第一党が次の選挙で一発で野党が多数派になるということを考えているかどうかという話になると思います。だから非常に重要なことだと思います。もちろんそういうような調整が行われるというならば、私たちは拒むことはございません。なぜ拒まないかというと、私たちはそもそも条件をつけておりました。2019年に2議席でスタートした令和新選組が、次の衆議院選挙の時には消費税 5%、 最低でも消費税 5% の減税というものを野党共闘の旗にする、そういうことが担保されれば野党共闘っていうところに参加していくよってことは言ってました。で、結果どうなったか。2021年の何月かちょっと失念してしまいましたが、野党第一党の公約の中に、時限的、期間限定ではあるけれども消費税減税、そういうことが書かれていく、公約に書かれていくってことがもう言われていますので、私はある意味でその部分はクリアできたかなと思ってます。なので野党共闘しないというところは、私たちこれ以上突っ張るっていう必要はないってことです。あと最後に一つだけ何かというと、
野党第一党が仕切るって話。ある意味で令和新選組を仕切るっていうのはそんなに難しい話じゃありません。候補者20人程度しか立ってませんから。逆に言えば共産党はおそらく立憲民主党とまだ 70選挙区ぐらいで勝ち合ってますからね。それを考えると早く始めなきゃ、これは A 対 B の戦い、与党対野党っていうあの図式にはなっていかないってことです。一番は何か、一発で決める気ありますか、一回で決めてやれっていう気迫があるかどうか、そこだと思います。私は応援します。まとまるということに対してそういう気持ちです。ありがとうございます。